まずどうでもいいことからでしょう。なかなかいいことなので、どうですか。どうですか。どうでもいいから。はい。はい。改めまして、僕はイングロと言います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。略してイングロ。本場的にはイングロって言うんですね。本場となんてイングロって言われてるから、まだ僕は先生6ヶ月なんですけど、まだまだなかなかうまくいかないこともありますから、頑張っていこうと思います。次の曲もオリジナル曲なんですよ。7曲なんで、だからですね、もう